黒木さん、こんにちは。こんにちは。今日は何を教えてくれるんでしょうか。はい、今日は、こちらです。何ですか、それ。見たことあります？見たことあります。あ、本当ですか。こちらのね、朴葉です。はい、この間ちょっとご紹介させていただきましたけど、そうですね。はい。こちらの葉っぱで染めたいと思います。はい。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。こちらの方の葉っぱで染めていくんですけれども、朴葉ってね、あんまり結構山の方に生えてますので、普段あんま見かけるのは少ない、もしくは育ててらっしゃったら別ですけれども、例えば森の中とか山の中とかが多いですよね。で、結構、朴葉の木ってスーッと高くて上の方に葉っぱがこうやってついてる。そうですね。はい。なので、この今の時期とかは取れないですね。で、秋になるとこう落葉して落ちた朴葉を私は取りに行きます。で、これは去年の秋、森の中に落ちていた朴葉の葉っぱを保管していたものなんですけれども、はい。こういうのでも染められますので、はい、一回ね一緒にやってみたいと思います。で、まずこれをね洗います。はい。これ朴葉味噌ってお味噌のせてお魚を置いてこうやって蒸し焼きにしたりとか食べませんでした？よくね森の先生がやってくれて、はい。これお茶にもできますので、お茶飲みますか？でこれ取っときましょうかね。朴葉ね、もちろんお茶でもいいし、ね、お味噌とかこういろいろ保管したりとかお料理にも使えますので、はい、いろいろ使えます。朴葉ってね結構ほら大きいじゃないですか。大きいですよね。このままこう畳んでこうやってパリパリ結構ちゃんと乾燥してますね。そしてねこうやって破っていただいて入れてもいいんですし、ハサミでねもうちょきちょき切っていただいて、こんな感じでお鍋に入れて大丈夫ですので、もう適当に、はい、手でね切りましょうか。こんな感じで、ハサミでサクってももちろんいいんですけど、こう手で切ることでね、こういう葉っぱの繊維の中からね繊維液がよく出たりとかしますので、しっかりしてるんですけど乾燥してますのでね、香りますね。毎年ねこう朴葉の森に拾いに行くんですけど、去年はすっごく状態が良くて、綺麗なのが多かったです。年によってはもう結構虫に食べられてたりとか、まあね取りに行く時期にもよりますけど、去年はもう本当いい朴葉が取れまして。結構夏はねバーベキューとかで朴の葉をね使ってお皿代わりしたりとかね、蒸し焼きいろいろねしたりして使えますのでね。いっぱいよね。よいしょ。はい、こんな感じで出ました。意外とちぎると傘がふしゃっとなりますので、でもね、十分出ますね。よいしょ。
はい、水を今7分目まで入れました。で火をつけますね。よいしょ。中火の今日ぐらいで大丈夫です。ただ暑いのでこれちょっと部屋の温度と相談しながらね、こんな暑い時に染めるなんてね、思いませんよね。黒木さん、この部屋サウナ状態なんですサウナ状態ですよね。もういい汗が出るかもしれない。はい、でここにお塩をちょっと一つまみ入れますね。はい、でもね、暑い夏にも河原で染めのワークとかねさせてもらったりとかあるんです。なるほど。湯布院とかで、湯布院だったかな。まあ大分県の方ですね。大分の方で河原で水場のあるところでですね。はい。夏場にこうやってアウトドア教室。アウトドアで、はい。なるほど。川で水もいただいて、で石を積んで。でその森の先生がねされて、私はお手伝いがてらよく行きましたね。でそれで、皆さん参加される方と一緒にその河原で、はい、こうやってして染めをするんですけど、そこの河原の近くに生えているね野草たちとかを摘んでありましたけど、でも暑さが厳しいと。大体最初は皆さんいらっしゃるんだけど、あとはお願いねって涼しい屋内に入って行かれてできたら教えてとかもういらっしゃいましたけど、でもずっとね子供たちとかはじーっとやっぱ火のところとかね川のそばでいろいろ一緒にね手伝ってくれてましたね。はい。そうですね、染液が出だしてまだね水からなので、水が沸騰するまで待って、でそこから20分ぐらい基本はね、ただもうちょっと早い段階で染液が出たらもうその段階でいいですし、お好みで大丈夫なんですけど、目安はそんな感じでいいと思います。はい、出るかなっていうね。でもね、汗がいっぱいかけるって結構嬉しいですよね。本当いいことなんですよね。なかなかクーラーの部屋だと汗もねかかなかったりしますんで、あえてこうはい。でもねお母さんたちはこう夏の間もねお料理したりされてますので、ね皆さんお疲れ様で。本当に。はい、じゃあこれで様子見ましょうかね。はい、そしたらですね、今沸騰してきて10分ぐらい経ちましたけど、火をちょっと落としました。でもこうボコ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 ねして葉っぱがねこんな感じでね黒くなってくるんです。こうやって色素が外にこう出てるんですけど、こう葉っぱがね真っ黒にこうなっていくんですね。すごいですよね。ほらかっこいいというか、色素がこう出るってことは薄くなっていくイメージですけど、なるほど不思議ですよね。全体的にこんな感じで真っ黒になりますよね。こうやってこれでどんどん出てきますので、朴葉の葉っぱもね意外としっかりしてますので、ほら包んだりとかですので、1回だけじゃなくて2回目とか出ますので、意外とこういう葉っぱの中の色素がギュッと詰まってる気がしてね、何回か使うんですけれども、これでちょっと様子見ます。あと10分ぐらいですね。でそうしている間に朴葉のねお茶を作りましょう。
葉っぱ朴葉だけっていうのは私もねあんまりしないんですけれども、よいしょ、このぐらいで十分出ますので、はい、だいたいいろんなものとブレンドして、その中に朴葉を使ったりもするんですけど、でこれをもう適当に細かくこう細く切って、こんな感じね。でここにも入れます。ちっちゃくてもいいですけど、あんまり手で切るとちょっと葉っぱの毛羽がね、葉っぱのあれが出るからハサミがいいかな。ちょっと入れましょうかね、ちょっと香りを。よいしょ。今度ここは硬いんでいいですか、お湯も。これぐらいね。でこれでちょっと蒸らします。置いときましょうかね。朴葉が今もうね20分ぐらい経ってきました。すごくほら見てください。濃いでしょ。濃いですね。ねえ、葉っぱから思えない濃い色と香り、香りどうですか。ちょっと薬草っぽいですよね。うん。ちょっと落ち葉のね、ちょっとこう時間なんていうのかな、寝かせた匂いもしますけど、朴葉の香りあんまり食べ物に影響しないような香りでもありますよね。葉っぱ自体に独特の香りはないというか、特に個性的な、ね、葉っぱ自体の香りはこうやって煮出すとありますけど、ね、いい香りですよね。ちょっと優しい香り、強すぎずね、なんとも言えない。じゃあこれ今火を止めました。ここからこしますね。はい。今日は結構葉っぱが大きかったですよね。で、あとちぎってもそんなに毛羽が出たりとか、葉っぱのね細かい部分が出てませんので、そのままちょっと引き上げたいと思います。こんな感じでね。ちょっと熱いので気をつけて、ちょっとずつ。本当もう渋いですよね。かっこいい。お腹はいっぱいにならないけどでもね、喜びがありますので、ちょっとやってみましょう。でだいたい取れたらこういうね穴開きのお玉で、でもほとんど何もないですね。細かいのがちょっとだけ取れますけど大丈夫そうな感じです。OK です。これまた使えますので取っておきますね。はい。今日はですね、一重1枚のねガーゼをブラウスにこう作りましたので、ちょっとこう襟がついた、これを朴葉で染めてみたいと思います。で、タンパク処理も終わってますので、タンパク処理をして乾いたものです。で、これを水で一旦浸水してからこちらに入れますので、はい、
水でねしっかり浸水して今ゆるく絞りました。でこんな状態ですね。これを染液に入れます。